あのキック縛りみたいなのされてて、ロープで吊されてるこの人、何って思って、どうしようって思ったんですけど、香港の皆さんこんにちは、小澤マリアです。今日はノアさんとファンからいただいた質問を答えていきたいと思います。それでは、ここにあるキャンディーボックスの中から質問を答えていきたいと思います。これ結構実はよく聞かれる質問で、実際のセックスと AV のセックスの一番の違いはなんですけど、やっぱフィーリングですかね、中身の問題とかってなりますかね。やっぱ仕事でもそんなノーフィーリングってわけではないんですけど、やっぱりプライベートと仕事っていう感じでみんな分けてると思うので、一番違うのはやっぱ自分がどこまでの感情を入れてるか入れてないかで結構変わってくるんじゃないのかなって思います。なぜ AV 女優になろうと思ったんでしょうか、そしてなぜ引退したんですかです。ですね、なぜ AV 女優になったかは別にその場の雰囲気ってわけじゃなかったんですけど、その時に高校卒業するにあたってカナダに帰るか日本で就職するかの二択だったので、で日本には絶対にいたかったので就職をしようっていろいろ調べてた時に、その時も当時バイトをしてて、でバイトにいた先輩のキャストさんがいて、彼女がもう V とかグラビアとかいろいろやってたんですね。その人から聞く話だと、もうすごくバブリーで海外に行けるよとか、すごい有名になったらテレビとかも出れて雑誌にも出れて、いろんないいことしか聞いてなかったので、モデルとかも昔ちょっとかじってたはいるんですけど、モデルをやってて、そのだんだんちょっとずつなんかフェードアウェイじゃないですけど人気が去っていくよりも、最初からそのなんていうんですかね、もうゼロから始めて、そこからなんかこう上り詰めるじゃないですけど、 AV 業界に入ってそこからどうやってチェンジできるかなっていうのにすごく興味が湧いて、で自分がどこまでやっぱ有名にはなりたいっていう気持ちがあったので、18歳とかですし当時若かったので、チャレンジっていうのもあって、このどこまでいけるかなっていう一心でデビューしたっていうのが一番でかいかな。で引退は2010年ぐらいかなにしたと思うんですけど、ちゃんと引退策っていうのは出してなくて、けどやっぱ長くできる業界じゃないっていうのは分かってたので、一番自分の中でピークだったっていう時に辞めました。辞めたっていうか違うビジネスに方向転換しましたね。です。ほい、次の質問は、 AV 業界について誤解されているなと思うことはです。結構多かったりしますね。やっぱさっきも答えたんですけど、なんで AV 女優になろうと思ったのとか、 AV 女優なんでモデルじゃダメなのとか、すごいダークなイメージがあるとか、なんかその例えば裏があるとか、なんかそのすごい悲しいバックストーリーがあるから AV 業界ってあるんじゃないのっていう感じで言われたんですけど、で自分もそう思ってたし、けどデビューしていざ自分がその現場に行きます、スタッフさんたちと関わってきて思ったのが、全然ダークじゃないし、どっちかというと私芸能界の方がめちゃくちゃダークじゃんっていうのをそこで学んだし、みんなすごいストレートなんですよね。グレーゾーンがないというか、もともと隠すものがないので、みんなストレートにパンって出てるし、であとやっぱ女優さんとかもやっぱりすごいちゃんと自分のビジョンがあったり考えがあって夢があってやってる人の方が多かったんです。私でデビューしてから出会う方々が、なのでやっぱ自分もデビューして、あこういう風になりたい、自分のその夢があるからそこまでは絶対突っ走りたいって思ってデビューして後悔はなかったぐらい、なんかやっぱこの業界はすごく素晴らしいなと思ったので、誤解されることはいっぱいあったけど、そんなことはないよっていうのをデビュー当時からみんなにインタビューとかで言ってたので、それがちゃんと伝わってたらなと思います。これもね結構昔聞かれてましたね。 AV 女優だったことを家族は知っている、どのように受け止めているです。これはデビューが決まってデビューして1ヶ月ないぐらいにすぐバレて、プレイボーイさんが何かの雑誌で表紙を飾ってしまい
それは今考えたらバレるよなと思ったんですけど、まあまあすぐバレて、で学校の先生とかも一斉にバレて、やっぱ反応はもちろん良くなかったですし、でもそれも家族ファミリーからしたらもちろんそれはすごく怒られたし、自分が行ってた学校ってクリスチャンの学校だったのでもうできんくなったし、もう駅とかも近づくなみたいな、まあまあまあ別にね、学校なんて一回卒業したら戻るわけでもないですし、親がちょっとかわいそう、うちの両親もそこでお父さんが卒業する学校だったので、いろいろわーって言われたみたいで、親にもすごい反対されて、なんでそんなとこ行ったのみたいな感じになったんですけど、1自分がやりたかった業界っていうのもあるし、2生きる手段っていうのもあったので、でちゃんと上り詰めて、ちゃんと有名になって、違う業界で何かをまたオープンさせてみせるから、ちょっとやらせてくれないですかみたいな感じで言ったら、まあ、大変なことになりましたが、両親にはすごい迷惑かけたと思いますけど、後悔はしてないんですかね。だってね、出会って私たち そのプラスの方が結構多かったりするので、なので家族は知ってます、今でも知ってます、で受け止めはすごく悪かったっていう答えでした。確かに AV 業界 AV の撮影で一番クレイジーなセットテーマは、クレイジーなセットね、ありすぎて分かんないよ。デビュー当時、まあ普通の一般の女子で絶対に見ることないであろうっていう現場が、そのおはようございますって現場入ります、で今日こういうスタジオだよって言って、みんなセッティングするところを挨拶しに行って、おはようございますみたいなで行ったら、いきなりなんかスタッフさんみたいな人がキッコ縛りみたいなされてて、で今だからキッコ縛りって言えるけど、ロープで吊るされてるこの人何何何とか思って、どうしようって思ったんですけど、まあ、それはなんか実際オブジェって言ったらおかしいですけど、なんかこの業界で普通の男優さん、 M の男優さんで疑似男優といろんな男優さんの種類があるんですけど、 M 男の方でそれを私が地上役で攻めるっていう、いきなりド級な現場に当たってしまい、大丈夫かな、できるかなと思ったんですけど、それが一番もう印象的っていうか、もう人生で初めて人が吊るされてるのをそういう現場で見て、サーカスでも何でもないしなとか思いながら、この人をシクリットハウスのか、悪くないなとか思いながら、でもその撮影が一番もう印象的っていうか、もううわーっていう迫力でしたね。AV 男優は撮影のために ED の薬を使うのでしょうか、使うことに対して罪悪感または恥じらいなどの複雑な感情を持つことはあるのでしょうか、です。確かに使ってる人もいた、でもそれってやっぱり女優さんと違って AV 男優さんって1日の現場に5、6現場ぐらいあるんですよ、人気な方って。なので1現場、例えばじゃあ私は単体で企画、企画単みたいな、いろんなジャンルに分かれてるんですけど、単体だったらその子とじゃあワンシーン終わりで、私たちもそこで終わりで、あとの通信ぐらい残って女優さん終わりなんですけど、他の現場をまたいでいろんなところに行く男優さんはもうそれこそ1日に1現場2回とかシーンがあるので、2ずつの5現場ってなると、もう多分薬に頼らないと、気持ちがいくら入ってたとしても多分すごい大変だと思うんですよ、そうメンテナンスするの。なので薬を飲んでて常に持ち歩いてるっていう人は何人かいましたね。で恥じらいとかも多分ないと思います、だって仕事ですし、それで自分の体がこうエキサイトして、例えばじゃあ撮影のためにそれが使われるんだったら、いいパフォーマンスにつながるので、それもまた自信につながるし、男性だけが AV 見てるわけじゃなくて女性も見てるわけなので、で男優さんのファンとかもやっぱいるので、女性の方とかで、なのでそういうのを見てて、やっぱなんかいくらモザイク越しとかでも、なんかそういう好きな男優、推しの人、推しの女の子が頑張ってる姿見てると、多分すごい嬉しいと思うんですよ。でそれでその方が、じゃあこういう薬飲んでるんだよね、いつもありがとうみたいな感じで言ったら、みんなそうだよねってちょっとホッとすると思うんですよ。そうじゃなかったらなんかロボットかよみたいななるじゃないですか。なので罪悪感は絶対にないと思うし、他の人たちも絶対持たなくていいと思います。なんかそれがいいパフォーマンスにつながるんであれば、
私は絶対に飲む派です。飲ませる派です。はい。 AV 作品では AV 男優はとても長い間立っている状況にように見えます。実際にそうなんですか？そうですね、大体そうですね。大体、しかもあのカットとかそんなに、大体一連の流れでやっぱライブみたいなものなので、そこでいちいちカットカットカットってなったらお互いの気持ちも萎えちゃうので、男優さんか女優さんがどうしてもという時に、あ、すいませんカットって言わない限りカメラは回しっぱなしですし、監督さんとかもまあ、稀ですけど自分からカットすることは絶対ないですね。まあシーン代わりとか、それをもうワンシーンが終わってるので次のシーンで全部ワンテイクって感じなので、そこでもし男優さんがずっと立ってるように見えてたとしたら、多分おそらくそれはずっと立ってると思います。なので男優さんたちは素晴らしい生き物だと思います。もし共演相手が ED だと分かったらどのような気持ちになると思いますか？私の現場がその彼の3現場目とか4現場目ぐらいで、メイク室にバーって男優さんが入ってきて、実はさ、マリアちゃんみたいな、ちょっと今日は立ち悪いかもみたいなことを言われたことがあって、えって思ったんですけど、その内容を聞いて、いやだよねって思って、なていうか疲れてて当然だと思うので大丈夫ですよみたいな、したらなんかその男優の部屋と女優の部屋って別々なんですけど、エナジードリンクとかそういう ED に効くお薬だったりとか、当時のいろんなものあって、すごい、あ、努力してるんだなそれなりにみたいな、じゃあ頑張ろう一緒にみたいな感じのタイプなので、コンプレックスには思わなくていいとは思います。セックスを盛り上げるためのコツは、コツなんかそういうアダルトショップとかいろんな増えてきてると思うんですけど、最近ね、某がショップに置いてあったりとかコーナーがあったりとかするんですけど、そういうとこに一緒に行ったりとか、なんかプレゼントでもらってとか、これ使ってねとか、これ使おうもういいけど、実際じゃあその人とやるか、そのパートナーじゃなくてもいいけど、その人とやるってなってるんだったら、その人と買いに行ってこれいいねあれいいねって選んでる時点でもう楽しいし、でなんか、じゃあこれ使ってみようよ、じゃああなたはこれ用ねみたいな、でじゃあ次はマスクつけてみるとか、そういうコミュニケーションがすごく楽しくなっちゃうので、そうですね、おもちゃとか、あと場所、家がもしマンネリ化してるんだったら、そういうのがついてるホテルがいっぱいあるので、そこでちょっと一泊してみたりとか、ちょっといろんなところを行ってみて、シチュエーションを変えるってだけでもめちゃくちゃ盛り上がると思うので、それですかね。そういう場所とかおもちゃとかをちょっとずつ、あとコスプレとか変えていくと盛り上がるんじゃないかなと思います。シンガポール、香港、そして日本で5万人以上のメンバーがいるアジア最大のプラットフォーム、日本でも今年サービスを開始、 EDAGA などの男性特有の病状の治療をしてるんだって。セックスをもっと楽しみたい、パートナーを喜ばせたいというあなたはぜひ NOA のサイトをチェック。最後に、セックスとはみたいなコメントを残していきたいと思うんですけど、結構アジア圏内というか日本とか特になんですけど、みんなシャイだったり、セックスっていうコミュニケーションとして のツールとしてあんまり使ってないのかなっていうところがあると思うんですけど、そこはみんなもう恥ずかしがらずに、すごい一つの大事なコミュニケーションだと思うので、絶対にそのパートナーと必要なツールが私はセックスだと思ってるので、そこで分かり合えることもあるし、感じ合えることもあるので、そこは絶対にシャイにならずに皆さん楽しいセックスをお過ごしください。ではまた、バイバイ。